ラボコいっぱい、鳥もいっぱいだし。あ、お前か。きー、何をしに来た人間め。このお宝を渡さないぞ。出て行け、出て行け。きー。そうか、目の前にあるのがオーブか。おっと、右色だけ色が違う。これは真面目にやらないとやばいやつだな。じゃあ設定の、あ、違う、作戦外の全員命令させろにします。いや、ローだけやってもらおう、勝手に。はい、戦うで、ベギラマ、ひえいや、でも向き変わっちゃった、シルベアさんの。私ね、なんかあったっけ、呪文。いや、特技は火炎斬り、ドラゴン斬り、メタル斬り。いやー、火炎斬り、極楽鳥。いや、でも周りから倒すのが普通だよな。左側のやつ倒すべきだよな、基本的に。シルベアさんも、ちょっとメダパニーダンスやってもらうか。メダパニーダンスよ。いいじゃん、めっちゃ見てたいんですけど。ああ、面白。しかも混乱させることができたんで、めっちゃいいじゃないですか。したら呪文の、魔法、あ、ルカに、ルカナン。ルカナン。敵全体。どこしな？だから混乱してる人は正気に戻したくないので、この右側のやつばっかりちょっと攻撃したいんだけど、仲間全員の守備力を上げようか。じゃあスクルと、結構食らうな。やめちくり。動けない。いや、仲間を攻撃しろ、もはや。極楽鳥、うわ、損。逃げてくれってもいいのに。呪文の、ベホイミで自分。ここからですわ。負けないわよ。あ、ナイスナイスナイス。ただ、シルビアさんとベロニカちゃんのなんかある？あ、でも、メラハリ剣いいんじゃない？うわ、いや、グループだからヘルコンドルにしてもらおうか。じゃん、くらいなさい。ミツーとのあれか。全然死なないんだ、意外と。そっか、ルカナをもう一回かけてもらい、でミツーになっちゃったやつもあるけど、結構下がっているよね。大丈夫？ベロニカちゃんやばいか。作戦のちょっと入れ替えで、ルカナン2回唱えてもらったから、いや、入れ替えのローで。いや、マルティナちゃん、いや、マルティナちゃん、ちょっと息吹のやつ、ああ、ちょっと待て、まあいいか。マルティナちゃん、あの、槍持って強くなった気がするから、交換しようかと思ったけど。シルビアさんもやばいからな。入れ替えで、シルビアさん、でもシルビアさん今、あ、違う、ちょっと待って。混乱している。クミツーも混乱している。決定でいいよ。で、これでいい。攻撃の、あ、 B が倒れそう。 B に行こう。やった、いいぞ。うわ、結構もうどうすればいいのかわからない。やった、もうシルビアさん1回ではめちゃくちゃ働きすぎでしょ、あれもね。めっちゃ働いたよ。あ、じゃあ呪文じゃないか、特技のスリープダガーを、あ、盗むで極楽鳥行ってみっか。持ってないんかい。せっかくの一旦が。いや、もうこれは特技しかないっしょ。あ、組通かい、マルティナちゃんだと思った。なんでなんでまた組通になってんの。燃えてきたわ。やった、連携ある。火炎払い。マルティナがゾーンで払い。これいくか。お熱いのはお好きかしら。お好きです。お好きです。
あ、全然オレンジにもなってないんだ。あれまあ、じゃあ特技のシプノス、え、違うわ。あ、これ使えばよかったね。さっきも混乱してたんだからすぐ忘れちゃう。これ眠らせよう。眠らせられるかな。まあ、無理か、さすがに。トニツは特技火炎斬り、行ってみよう。セイの特技の投げキッス、パフパフ、パフパフ効くか。ヒップアタックにするが、ヒップアタック、飛んでるのによく当たるな。いや、ロー自分の回復した方がよろしいのでは。あ、戻っちゃったか。うっそん、ベホマラーやばすぎ。え、入れ替えるか。うわ、ベロニカちゃん、うわ、ガンガン行こうぜじゃなくて、ガンガン行こうじゃなくて、命大事にすればいいのか。命大事に、ベロニカちゃん、ちょっと待って、ロー、あー、いっか。このまま行っちまえ。やっぱ何ターン以内にやんないとベホマラーされるみたいのあるのかな。ちょ、パフパフ、パフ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 、嘘だお前、マルティナちゃんのパフパフがやっぱ効かないなんて、そんなやついんの。そんなやついる。はい、そう、そうだ、ホーリー、ナイスナイス。もうやだなこいつ、本当に19しか効かないだと、マジか。やっぱベロニカちゃんに出てきてもらうしかないか。っていうか特技強、あ、あ、でもオレンジになってる。あ、あ、いいじゃん。ヒップアタック強すぎ。マルティナちゃんも結構なお尻をしてるのかもしれない。どういう意味。でもな、この槍も使いたいからな。あー、槍だと59か。でもそれでも強いもんね。神見てみって、ミスだったわ。さらにミス。この二人こんななのに。マルティナちゃん強ー、本当に。うわ、ゾーン入っちゃった、やばめ。わー、マルティナちゃんオレンジになっても122もあるんだ。強すぎ。特技の入れ替え、いやいや、カミュー。あれ、カミュー、どうやって、カミューの使い方がわからなくなっちゃったの。なんか、まあ、かっこいいっていうとこだけで私は使いますけどね。全然わ、ロー5なんですけど、回復しちゃった。110か。ロー早く自分で回復しても頼むから。はい。自分で回復して、いや、もうこれ、うわ、暴走はまずいって。まあでも大丈夫だ。誰か会心の一撃出そうぜ。出せないの。あ、よし、組2で決めた。魔物の群れをやっつけたん。4906ポイント、いいじゃん。いい感じね、いい感じね。あ、組2が上がればはやぶさ斬りが取れるぞ。クミツ上がれ、クミツ上がれ。くー、クミツ上がんねーの。クミツ上がんないんかい。あ、そういえばなんかやば、忘れてたの。なんとクミツはシルバーオブを見つけた。そういえばクエストでさ、どっかの看板にポスターじゃなくて新聞が貼り付いてるみたいなのあったはずなのに見つけてないね。シルバーオブついに手に入れたわね。まさかこんなところにオーブがあるなんて思ってもみなかったわ。いやいや、あるでしょ。さあ、あ、ベロニカちゃんだった。さあ、クミツ、この調子で残りのオーブも手に入れるわよ。250種以上のアイテムを集めたものに贈られる称号。いや、いい時に出たな、一流コレクター。どこにあったんだろう、看板。あ、鳥いなくなってる。
宝箱はあれは取ったやつだし、帰りはじゃあ飛ばずにもうちょっと探してみようかな。キノコだった。あ、じゃあ待って、裏か。読んだよね、入るべからずってやつだ。あ、読んだ、はい。メダジョ新聞第2238号、ルージュ先生の恋のお悩み相談室。お悩みその1、質問者、プリプリップ。プリプリップ。大体誰かなんか想像つきそうな名前にしてんな、でも。年上の種族も違う男性に一目惚れをしてしまいました。彼を一目見た時から、そのサラサラストレートヘアが忘れられません。私は一体どうすればよいでしょう。サラサラストレートヘア、あれ？ルージュ先生の愛の言葉。プリプリップちゃん、こんにちは。あなたのお悩みの答えは簡単ね。愛に年の差や種族は関係ないの。恋はアタックあるのみよ。まずはどんなことでもいいから、その人と秘密を共有してごらんなさい。人は秘密を知るとドキドキするの。そのドキドキを恋と思い込ませてしまえば、プリプリップちゃん、あなたの勝ちよ。頑張って。成功を祈っているわ。おー。なんだっけ、吊り橋効果みたいなことですよね。なんか怖い時のドキドキを恋のドキドキとちょっと履き違えちゃうみたいな。と同じ感じだ。すっげー、やるなー。風に飛ばされたメダジョ新聞を読んだ。メダル女学園の寮にいるリップスのブリッジットに教えてあげよう。ブリジットは僕のことが好きだったもしや。そういうこと？でもそんな人にさ、相談持ちかけるわけないもんね。サラサラヘア、誰のことだ？はい、どうも、くみつーです。それでは、リップリップさんだったっけに、新聞あったよってことを伝えましょう。あ、ブリジットが本名だった。旅の方、メダジョ新聞を読んでくださったのね。それで私の相談に、ロージュ先生は何て答えていらしたの？なんか、ドキドキさせればいいと言ってました。はい、伝えた。恋を叶えるには好きな人と誰にも言えない秘密を共有する。私の思った通りだわ。ちょっと待って、思った通り。ちょっと待って、これもう罠にはめられているのでは。待てよ、旅の方、新聞を読んだのならもうお分かりですわよね。私の気持ち、ぶちゅ、やっぱりか、サラサラヘアのね、時書いてあった時に、あれって、うんって思ったと思うんだけど、みんなも。そういうことか、うまいことはめられたな、これ。ね、私が新聞に書いたっていう秘密ねって言って、誰にも言わないで探してきてと、その秘密を私ね、二人だけで共有してると。いいえ、わかりません、何を言ってるかわかりませんわ。もう意地悪な人、私の気持ちが分かっているくせに、そうやって焦らすのですね。おお、なんだかムードが壊れてしまいましたわ。一度仕切り直しましょう。さあ、旅人さん、もう一度最初から。え？え？最初からまた同じことさせられてる。無限ループじゃなくて仕切り直されたか。クエストをクリアするためには分かると言わなければならないのか。もうだって唇めっちゃ近づけてきてんもん。唇めっちゃ近づけてきてんもん。これやばいじゃん、勘弁してほしい。わかりました。故郷デルカダールに里帰りした時のこと、颯爽と脳をかけるあなたは私を見つめて微笑みました。そんなことした？クミッツねえ。颯爽と脳をかける、それ逃げてたんじゃないの？デルカダールなんだ故郷、ブリジットさんの故郷。あの日、あの時、あの瞬間から私はあなたの虜、いつでもお嫁に行く準備はできていますわ。そんな前から知ってくれてたんだね。
うん、あの両面に関しては私は何も触れませんけどね。とはいえあなたはまだ冒険の途中、今すぐに結婚しなくても良いですわ。ゆっくりと愛を深めましょうね。それでは旅の方、これは私からの愛のプレゼント、冒険頑張ってくださいませ。ハート。ほっ、組通はメダジョの制服を受け取った。またもらっちゃった制服。でん。うふふ。学生と冒険者じゃなかなか会えない日々が続くと思うけれど、浮気なんてしないから安心してくださいませ。私はすでにあなたの虜、いつでもあなたのことを思っていますわ。申し訳ない、組通、勇者組通はねモテちゃうんだよな。僕が浮気します、すまんな。僕はもっと選べるんだ。さようなら。うわあ、私メダジョ新聞部部長のメープル。時間をかけて作った壁新聞が折りのっかりでぶちゃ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 。うん、なんだ、見つけたよって言ってあげないんだ。紙を取ってきてあげればよかったのにね、クミツ。張り付いてるやつ。よいしょよいしょ、トレーニングですわ。そんなとこで回ってたんだ。こんなとこで回ってたとは。図書室のクイズ？クイズと、あとは幽霊？がまだできてないことだったっけ？確か。私はチコ、スライムつむぎ。スライムつむぎはおつむが賢いの。だからなぞなぞが大好き。まだ考えてんの？まだ終わってないんだ。シルバーオーブね、取ってきたら、いろいろ進むかなと思ったけど。あー、足りない。足りない。あと一個。あと一個が。あ、そうだ。わかった。思い出した。ホテルに泊まらないことには始まんねえよ。始めよう。始めようって何を。始めようか。私の旅が、こっから始まるわ。あら、いらっしゃい。かわいい旅人さん。うん。本当だったら男の子は止められないけれど、疲れた旅人さんならお話は別よ。どん、メダジョの寮に泊まっていく。そう、私はね、ヘルコンドルを倒してお疲れなんですよ。それは止めてもバチが当たらない。はい、止まります。ゆっくり体を休めてね、かわいい旅人さん。いや、襲われちゃうんじゃないの。いいよ。ぐっすり眠っていたわね。またいつでもいらっしゃい。特に変わらずだ。お、この学校を自由に歩き回る男の子なんてあなたが初めてだわ。あ、そうか、ルージュ先生、あなたか。あー、そりゃあもう恋のアドバイスなんていくらでも出てくるような色気持ってるわ。普段だったら見知らぬ男の人は校門の前で用務員のギリアムさんが追い返してしまうのよ。あー、校長先生にも歓迎されたようだし、あなたは一体何者なの。ただの旅人さんとは思えないわ。むしろ用務員さんはよくわかったな、追い出さずに。ソルティコの町のメダル出張所には私の妹がありますの。顔が似ているからよく間違われますわ。うん、確かにそうかも。やっちのホテルにも泊まらんといかんのだよな。うん、やることが忘れてしまうな。ちょっとまだ夜になるにはね、さっき泊まっちゃったんで朝でしょ。おお、鳥が来た。おい。ね、夜にはちょっと遠いんで、なんかさ、シルバーオーブ取りに帰っても特に、おお、あそこに行ったのかみたいなこと言ってくれる人がいたのかな。私が話しかけてないだけなのかな。でも校長もね、何にも言ってくれなかったしということなんで、あ、また戻ってきた。ちょっとさ、違う方の村？何村だっけ？ちょっと待って、メモったの。あ、プチャラオ村だ。プチャラオ村の方に行ってみようかな。で、まあ夜になったら、そのタイミングで飛んできて、幽霊にももう一回話しかけてみようかなって思います。
したら、どっから分かれ道になってたんだっけ。ちょっと待って、馬呼びベル。ガンガンガン。すまぬな、すまぬよ。あ、ここか。あー、突進。弱っ。1しか食らわない。もう適当に A 連打でいけちゃうわ。回復してもな。お、ナイス。みんな満タンだからな。おととい来やがれ、おととい来やがれ。この子は喋りかけられないやつやね。プチャラオ村、あ、そうだ、そうなのよね。村にも行かなきゃいけないんだった。やばい、結構溜まっている気がする。村って何、村村村。もうさ、あー、なんかもう、え、めっちゃ雨降ってきた。しようかな。本当にまた久しぶりなんですよ、あれから。ちょっととびとびでやっちゃって、まあこれからはね連続で撮れると思うんですけど、過去のねゲームのとこに行けるとこよに行かないと。なんか白っぽい鳥が来たな。来たよ、撮りたかったんだよ。撮りたかったのに何してんのかな。はい、あ、町の移動。ヒュー。うわぁ、キューカンバーの色違い来た。え、こっち、こっちへおいでよ、ブチャラオ村。そっちじゃないよ。ほんとか。誰か嘘こいてない。これ地図、あ、ん、あ、一応ちゃんと嘘こいてないわ。なんだろう、左の方にあるさ、何、沼みたいな、怖いんだけど。そっちにまた行けって感じになるのかな。雨が降りやまないのとかさ。うわ、なんか顔かさお化けみたいなやついる。あ、ここ通れないか。牛さん、天気教えて。おお、この辺りの天気がどうなるか教えるもん。とやらこの辺りは夜から晴れるもん。冒険病になるもん。元気に進もう。はあ、よかった、晴れるようだ。ちゃんと晴れるんだね。あ、なに、なんでい。魔物の群れ、何、なんていう人なんでしょうか。見よ、わしの全力を。キラーアンブレラ。え、なんか右のやつすっごいなんか光ってない。あ、選択すると、キラキラ光るんだ。なんか死を招く呪文使ってくるかな。嫌だな。た、強いんだわ。はわわわわわわ。マルチナちゃんが強いんだ。ダメージを受けない。特技でキラアンブレラ行くわ。燃やしてしまえ。うそやー、わわわわわわわ。いや、ローは打撃になったの。呪文じゃなくて打撃系になっちゃったわけ。杖変えたからかな。特技スリープダガー、好きな。寝ろ。寝ないか。はい、ドン。さよなら。あー、自分のあれで。おー、やった。これは普通に行きましょう。なんで当てなきゃ意味ないって。クイズ当てなきゃいけないよ。そしてロー、お前はなんで打撃になっている。ちょ、待って待って、作戦が、命大事にだから。どういうこと、どういうこと。バッチリ頑張れ、バッチリ頑張れ。さあ、行くぞい。お前は打撃系じゃないぞ、どう考えても。で、攻撃。あ、やっと当てたよ。クミツ役に立てないよ、本当に。最近。特段目立った活躍ないよ。悟りそうだ。なんかさっき、ないか、特に。あ、待って。プチャラ村向こうか。なんか、若干日本感出してきてんな。ようこそ、プチャラ村へ。古代の神秘、プワチャット遺跡の探検。心ゆくまでお楽しみあれ。
クワチャット遺跡の探検。どうだよ、村だけど何？村じゃないの？探検？え、どういうとこ？